ちゃふわふわ。よう見えるな。こんなんな。すごいすごい。中国にはおるやろ。野生におるんですよね。その保護区みたいなのがあって、そこにはもう近い。あれちゃん、ここは中国以外のパンダのとか全部中国から来てるんですよ。何億円かで貸すのって。そうよ。で、そこで負債借りて、子供生まれても返さなかったんで。でっかいな。まあ、よく考えたらクマはクマやからな。うまいこと白く海が飛ぶんやな。人入ってないな。他にもう一匹おるな。朝の会話を食べてはる。朝から。いや、涼しいな。クーラーあるな。枝のこと食べるのすごくパリッとで、中の芯みたいなの食べる。こんな感じかな。中身もきれいに中身出たんだろ。あの中身もみたいなのが美味しい。そうやな、きれいにほら出てる。なかなか職人さんじゃない。本日はご来園くださいまして本当にありがとうございます。他のお茶のお客様にご案内申し上げます。ただいま国内のお客様が皆様のお茶パンダ料理のお届けになりました。どうぞ国内のお茶をお楽しみください。それではこの後も引き続きアドベンチャーワールドでごゆっくりお楽しみください。もったいぶってんね。そう